んにちは。柳田理香の1日1科学。蚊の被害を防ぐために昔はどこの家にでもあったのがこの蚊取り線香です。このようにぐるぐる巻きの渦巻きの形をしていて、この専用のスタンドに立ててお皿の上に乗せて使います。一番外側に火をつけると朝までかかってゆっくり燃える間に煙と一緒に蚊の嫌いな物質を出して蚊を追い払ってくれます。でも蚊取り線香はなぜこのように渦巻き型をしているのでしょうか。蚊取り線香が発明されたのは明治時代の1895年です。その9年前に上山栄一郎という人が外国人に日本の菊や竹をあげたお礼に、今では白花虫よけ菊と呼ばれている白い花の種をもらいました。栄一郎は初めは見て楽しむために種を増やしていましたが、そのうち花を乾燥させて火をつけると蚊の嫌いな物質を出すことを知って除虫菊という名前をつけました。また日本には仏壇にお供えする線香があります。この線香はいい匂いのする植物の粉をでんぷんなどで練り固めたものです。そこで栄一郎は除虫菊の花を乾燥させた粉をでんぷんに練り込んだ蚊取り線香を発明しました。それは確かに効果がありました。でも長さが20センチぐらいしかなかったのですぐに燃え尽きてしまいました。寝ている間に蚊に刺されないためにはやはり7時間や8時間は燃えていてほしいですよね。でも長くすると倒れやすくなって危なくなります。横にして使うと広い場所を取ってしまいます。そこで栄一郎は考えて考えて考えて渦巻き型にすることを思いつきました。こうすれば場所を取らずに朝まで長く燃やせます。こうして渦巻き型の蚊取り線香は日本中で使われるようになりました。今日の一日一科学。蚊取り線香が渦巻き型なのは長く燃やすため。僕は小さい頃は蚊の目を回すためだと思っていました。また明日。